て、先に畑祖くんが向かってる。で、今ゲンさんにゆっくり喋っててサボタージュっぽく聞こえるんで、おまおじさん行きたいけど、まあ高田さんでもいい。え？議論が、ね、俺らの場合はね、残り20秒でチンたら喋るなおまじ。今そんなことを聞いてる余裕はないんだ。はい、お願いします。プロメイト。パカネロ、何のタスクなんそれ。ブオーン、ね、ブオーン、ズーズー、なんか暗いとか出てる。あ、明暗ね。はい。え？え？あ、明暗ね。明え？明るいくらい。アキビー、チンゲンガミ。ささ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 長い。全然さささじゃない。こっちから行けねえのか。ショートができず。何それ、もおじさん。あれ踏んだらもやーんってなんだよ。ネロちゃん今日あるでしょ。タスクの内容言ってるだけで白くなれるので。あ、今あれやりました。瓶あれね。あれね。ボトルのやつ。やった？あれやりました。はい。ネロ神。ブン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 。ニニニニ。今ギリギリ見られたか。なるほど。これあれだな。押せた？あ、いや、効果も4秒でいけませんでした。なんかそれぐらいな気がする。4秒ぐらいで終わった気がする。効果4秒で消えんじゃない？うん、どういうこと？あ、そういうことか。4秒間効果は10秒で4秒ボタンが押せないのかと思ってました。あ、いやいや、違う違う。効果自体がもう4秒なんです、ね。4秒。OK です。もうボタン阻害のためだけにしか、なんかあんまり機能しなそうだから、もう何？とどめ盤面ぐらいしか押す機会なさそうじゃないですか。でも30秒過ぎてから普通に押したり。いや、多分30秒過ぎてからだと普通にめちゃくちゃ強いと思う。うん、過ぎてか、てか30秒またぐ、そうね、またぐ形だと絶対強いと思う。イビルが見といてミーティング入った瞬間に誰かが押すとかでも強そうだけど、なるほど、うん、ボタンから遠ければ強いですね。うん、遠ければ絶対強い。インナナジェンボムン。開いてるよ、インポスターさん。甘い。ここで押したら、フル勝ちそうだな。いや、押しちゃうぶん。あら、あら、あら、1キル。はい。テスさんは音室にいなかったっけ？音室いないはずだけど。あれ？伏見屋慎太郎七子。ああ、君誰か。うん。じゃあいないわ。4人分けで。カフェ脇が高田。左誰だっけな。左僕もいます。あ、畑迫かな？高畑が。で、保管、保管庫。4人だ。通信室あたりか、ガミさんと。ガミネロ、オマあるかな。で、俺は左行ったかな。左の端を降りて研究室前。
登ってます。一応僕は鉱山で助けてる時に黄色の足が登っていくのは見えた。あ、はい、僕ですそれが、初動通信登って配線やってジップで降りるとき畑迫さんとすれ違ってます。神さん保管庫の中います今。はい、まだドア開けれてないですね。じゃあそこに合流しました僕が。あの変身サボの時に原子炉の左側の、右のはしごか、2個あるはしごの右側のはしごの下にいた人って。それが、原子炉の付近にキノコタスクの前ギリギリ前にいたのが慎太郎さんとゲンです。で私は原子炉の中の方に入っていて慎太郎さんの中にいなかったので多分それが慎太郎さん。追加情報なんですけどシェリフ CO で7個3弁当入ってるんで釣ってください。えあら、ああそう。あ、じゃあのそのなんていうのその最後にあの変身サボ入れられてる時に見てるんですよ誰かを。誰かわかんないけど私か慎太郎さんどっちかとしか言えないです。えどっちかって何、なんで言い切れないんだこれ。え、右のはしごの下んとこっすよ。え、今もうマジで今。あ、じゃあ僕の方だと思うよ。今だったら慎太郎さん。右にいないと思うんだけどな。右にいんのか。まあそんだけ右いないね。いや、いないと思うよ。鉱山まで俺が潰してるからいない。左だったらじゃあ宝さんとかが容疑者になる感じかな。左も、俺カフェ脇で、スプラッシュゾーンでゴミだけ抜いてキッチン、俺最後までキッチンいるけどキッチンキノコで閉まってるし誰も入ってきてないから、まあもしくはボタン押しに行ってて伏見谷くんがやってるパターンとかかな。でも脇がなって感じなんだよその場合。出て中盤に多分音質の上ぐらいで見たけどね。多分ミーティング側向かってると思う。いやまあ奈良子さんか。さんか多分マットですよ。もうスキップ1票、スキップ1票私間違えた。もう一票七子さん。あれ見えるんだね。ちょっと待って。あ、待って、やだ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 。え？てか結構直近じゃね？どうだろう。結構クソボのつもりで押したけどね。リアクター。ポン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 。これがだいたい4秒かかる。まあ遠いんで、まあ行ってもというところはある。これはどういうことや。リアクターの下でゲンさんが上。はい。え？私は通信リアクターの中はで上から来てます。いやでもなゲンさんな、どうだろう。わかんねえ。脇で上から来てて、まあはしご使って来てるので切れないと思ってほしいけど。あ、しかもアルバも死んでんじゃん。ゲンさんギリ僕見えてないですかね。今鉱山のところの下の階段のところ下ってきてるんですけど。ごめんね。ある。はい。アルマ音質らへんだと思う。多分その辺。あ、音質か。で、アルマくんが原子炉。あ、違う。畑さんか。畑さんが原子炉で発見。原子炉の下側のとこで死んでた。間違ってないと思います。畑さんくんと僕、展望鉱山の下のところのスペースで湧いてるんで、二人で。で、とりあえず原子炉入ったら、ゲンさんが上。で、上にいたから下行ったら、下に下やってレポートって形で。ただ、ただアルマさん死んじゃった、畑迫さん死んじゃったんであれですけど、このターン多分そんなに長かったと思わないんで、うん、高田さんの近くに絶対犯人いると思うんですよ、ね。いや多分弁当だと思う。そう、ゲンさんじゃないんだったら絶対弁当で。私は高田さんの後ろにいたっていう認識なんですよ。私ボタン開いたり閉じたりしながら押してたんで、で高田さんが最後下に下っていくのは見えてるんですね。だから、まあ、高田さんご自身のセリフも私自体はまあまああるなって思えちゃいます。高荒れで2人一緒にミーティングから原子炉の方に向かってるじゃないですか。多分向かってる。多分アルマくんがじゃあ音質ら辺で止まったってことですかね。多分音質の方に入ってた。俺が上側のルートで音質側の方に入ってって、ちょっとそっからは分かんない。で私がやってたらボタン待機しないですね。弁当に入れてたから。いやそれなんだよな、それなんだよ、うん。研究室からミーティング最後にガミが入ってミーティングぐるぐるしてる慎太郎さん見てるんで、慎太郎さんはもう隠しろでいいかなと思ってます。原子炉の間の上でずっと行きます。上おもさんはどこ。藤宮、俺今もう原子炉の前までは来てる。下やんけ。いやいや、違う、脇は上で畑迫君と2人で展望台の前のスペースのところで湧いてて、でリアクターが鳴った時にはまだ少しだけタスクしてて、先に畑迫君が向かってる。
で、今現さんにゆっくり喋っててサボタージュっぽく聞こえるんで、おまおじさん行きたいけど、まあ高田さんでもいい。え？議論が、ね、俺なんだ場合はね、あ、まあ俺高田、それなら高田さんかな。いや、てかね、俺だった場合は現さん切るよ。だって俺下側は切ってって意味わかんないから。おまおじさんの方が。だその初手切れは高藤で絞れるから、だってまあざっくり左にしたらねっていうので、俺は高田さん入れた。あのリアクターの位置考えてほしいけど、ボタンないっす。ゲンさんの方切るよ俺。残り20秒でチンたら喋るな。おまじ今そんなことを聞いてる余裕はないんだ。議論妨害にしか聞こえないな、あれ。はーい。まあ、釣れてんのかな。まあ、シンプルに考えたら大丈夫そうかな。うん。通信サボあたりでほぼキル取れるとは思うんで。まあガミシンの二郎はまあ正直追ってるあれはないと思うから。あ、一応僕目線ガミさんはアルマ君キルには関われるかな一応。てかあとね、初手キルは少なくとも私自身シンタオさんは遠いと思います。左でキルって想定でしたね。シンタオさんも角後ろでいいんですか。まあ右でかなりの人数いるから、まあざっくり左っぽいよねっていう。初手アルマ君と合ってる。初手の時はアルマ君と右で見合ってるから。そうそう、だって右さ、あのプテハスさんが暴いてるとしたら展望と上弁陣の多分間しかないから。まあ初手は高田さんのあれでもう進むしかないんじゃない？左で。それで進むんだったらさっきのキルで。まあでもゲーム不死をまあなんなら僕目線全員あるかだったらただ高田さん黒で置くんならどうなの、ゲンさんって。いや、なんか高原の二郎はね割と見やすくはある。二郎で、まあ、ゲンさんは多分あそこの位置にいるって言わないと思うよ。てかまあ僕は最後のおまおじさんの議論がまあタイムイート感を感じたから。私はちなみに高尾は両方あるなと思いつつ、昨日はおまじさんに入れてます。え、ゲンさんは僕のこと見てないですか？入り口で俺多分ゲンさんらしき人物は見てるんですよ、ゲンシロで。え、ま、階段下ってきて、まあ私は多分おまじさんより先に行ってるから、下から上の視界このゲーム暗いんで多分それで見てない可能性はあります。じゃあ城は出ないです。自分脇が畑迫君と2人やったんで、その畑迫君が死んでるんで自分の一正面にならないです。まあおまげんかな、にすりするんなら。現状はね、え、藤宮君じゃないの？僕にまあ隠しろ打ってくれたガメさんの印象がよくって、まあ、藤宮君は、まあ、議論でしかないけど、まあ、おまわちさんに対するヘイトの向け方来るっぽいなって思ってるんで。マジで？なんか村勘定っぽいなって。いや、単純に一番最後に位置打った俺に塗りに来てるだけやと思ってるから。いや、残り20秒でおまわちさんは自分の位置をベラベラ喋るべきではないと僕は思ったんで、そこは誰を釣るかの議論するべきかなと思ったんで印象が良くないかな。結局無言やった場合俺が釣られると思うから、無言やった場合でも。じゃあ、おまおじさんって自分が処刑されるなら対抗藤宮くんがいいってこと？藤宮くんがいい、藤宮くん。おまふじってことですね。ゲンさんが相方で絶対、リアクターにおまげんがいるなら。高田さんを黒前転した場合、ゲンさんがそこにいるっていう利点が全くないと思うので、藤宮くんが相方だと思ってます。まあ、なら、おまおじさんからするかな。だったら、無事ゲンどっちから回し回れてるから、少なくとも今日釣っとかないと、最終部絶対処刑される。これで終わんない場合、私辛いな。私ボタン押してますよって。僕ボタン、まだあります。ねっちょり制作きついね。いや、まずじわじわ来るわ。ねっちょりしてるから黒い。議論サボタージュって言えあえてねっちょりさせた？それとも自然とねっちょりさせた？大事です。ゆっくり喋ってどっちなんだろう。まあ確かにね、のんびり喋ってはいた。え、気持ちその時間過ぎたらいいなと思った。だからそれとも本当に本気、あ、そうね、確かに本気であの議論なのかわざとなのかどっちか。クルーでもああなる。どうなる。どうねっちょりって何なところで。だからその秒数がないのにちんたら喋ってるからこれ一応ナチュラルねっちょりの可能性が出てきてる。ナチュラルねっちょりかもしれんな。人外とかではなくナチュラルねっちょりの、ね、クルーでもありえたってことでしょ。ゲンさんになんかそのつなごうかなと思ってねっちょりした可能性はあるな。なるほどね。自然、あ、ややややね、ややねっちょね。ややね、自然発生的なねっちょりが生まれたではなく願いたいね。ナイス。今のターン、ドロップボックスで俺とガミさん。ねっちょりしてる。ガミさん別に。
それスローモーション。これめっちゃ見てる。こうではない、こうではない。こうではない。こうではない。スロー再生してるわけ。これラスト盤面でやったら釣られるやん。絶対釣る。絶対釣るわ。絶対誇張表現やんな。絶対釣ったろ。私が思うに、戦場カメラマンが強いじゃん。おまおさん。懐かしい。めっちゃ懐かしい。分かってくれた。嬉しい。よかった。よかったやない。伝わらなかったらどうしようかと思った。